人間ってやっぱそんなに波長ってものがあるんだっていう。そう、眺めとか最高だったけど ね本当の陰なんだなっていう感じが。階段でも行けるんだ。7階。ここいつか行ってみたい。あ、ここマジックショー。マジックショーの。いやー絶対楽しいよな。ここが7階じゃないですか。ここにねカフェがありますね。疲れた。カフェサンフランシスコ。すげえ3時までマジでやってます。どうしよう。キャロッ、あ、フラッペ、スムージー。なんだ、雑魚か。どうなってんのかちょっと見ていきましょう。うテーブルだ。すいません、こちらでしょうか。これ波浜あるあるフライングディスクみたいな呼び出しアラーム。そうそうそう、本日2回目の爆発するやつで波浜あるあるでした。やばくないっすか。レジ普通に商品名英語で書かれてたの。This is どう早いか、まだか。もうこうサンフランシスコが見えたわ。なんでそんなに聞きたくないわ。もしかしたらほんのり甘いかも。うん、甘い。苦味の方がやっぱ強いイメージ。美味しい。量がまた多い。多すぎ。めっちゃ綺麗。どうしよう、なんか場所と俺らの落差がすごすぎてギャップを感じる。なんだろうな、バチクソ、あの宇宙に浮いてる感じだよ。水と油入った瞬間やばかったもん。入った瞬間向かいにジャスティン・ビーバーみたいな、めちゃめちゃイケメン男子がこういい格好で座っててユニクロかなって思って。めっちゃ見られた。そう、パッて見られた。あれ？こいつら来るとこ合ってるみたいな。完全に陰キャ出てるもん今。普通だったらさ、あそこ会計あそこねみたいな、レジあそこねみたいな、大体察するけどさ、何一つ理解できない。じゃあもうちょっと雰囲気に浸りながら楽しみましょう。はい、場所用意。もうダサい、俺らダサすぎる。慣れって大事やん。うん、まあ、疲れもあるけどね絶対。まだ10時まだ10時感覚としては何時ですか今。もう3時マジで体痛すぎる。朝なんじゃないか。ずっと二の腕とかにさ近づいてる。こういう場所合ってないのか。いやいや、でも普通だから。あ、それもある。経験してるのかもしれない。はいはいはい。2回目来たらごちそうさまでした。いやー、人間ってやっぱそんなに波長ってものがあるんだっていう。そう、感じたな。感じざるを得なかった。感じざるを得なかった。眺めとか最高だったけど ね。普通にコーヒーも美味しかったけど。本当の陰なんだなっていうのを感じた。何回も行っちゃうけども、入った時のオーラやね、店の。プラスハロウィンでなんか化粧がすごい。すごかった。服装も派手だったりするからは、本物の美浜を感じた気がします。ちょっと外国行きたいけど、まあいろいろあるじゃないですか、うん、問題が。行けねえなって人は、ぜひ沖縄。あ、もう全然ここ外国。日本語聞こえなかったもんね。本当にそう。音楽も会話も1ミリも日本語聞こえないから。外国人と喋りたいとか、英語で喋りたいとかいう方には最高のスポットですよね。あの、注文するときに店員さんがまず俺の顔見て、はーいって言ったから。口癖みたいな。そうか、ほぼもう本当に9割外国人だから、多分あの口癖みたいな感じで言ってしまったかもしれないしね。見た目が外国人ですから。見た目が外国人ですから丁寧に言うな。あ、僕はもうバリバリ日本系なんで、だから僕だけ浮いてるんですよ、あの中で。また美浜で楽しみに。エスプレッソのホットで、はい、あ、そっか。あ、大丈夫です。え、あの、あれですね、あの超濃いやつ。
ダメです。あ、すみません、じゃあ変えます。カプチーノってどんなのでしょうか。あ、じゃあカフェラテでお願いします。ホットで。